そしてありがとうございます。この後、徳松市民までお願いします。ではご乗車ありがとうございました。薩摩駅出身の安藤です。はい、どうぞありがとうございます。こちらの車までお待ちくださいましたね。この後白山の方に上がりますので。では、この後
白山寺鹿児島ご利用の方はこちら。これだからこれもボランティアの方がこれボランティアだ。あ、そうなんです。あの写真って去年ですか？これも去年じゃなくて前からです。あ、前からです。こんなの形ですよ。今ちょっと見えづらい。この右の方がこれが見えますね。このね、去年3月の終わりぐらい、3000メーターぐらい上がったっていうのは、地上差半日。そうだね、その時だけ。でも、24時間ポンタをしてる。ただ黒い煙が出るのが、地球の真ん中とか、なんかパイプがつながってるんで、これちょっと空気をもらった方が。大爆発はしない。ああ、確かに。よくもしないと。溜め込まない。再度し直せ。これ大正3年。1993年。あれですね、繋がっちゃったんですね。繋がっちゃったね。だから70メートル。向こう、大隅半島っていうんですけど。700メートル。それが一発の爆発で繋がっちゃった。人間がブルドーザーを使って埋め立てをしたとしたら、何百年かかるかもしれないけど、深さ70だよ。すごい深さ。距離が400メートル。それ以下の爆発で溶岩がもう超熱くなって、それで今陸続きなんですよ。海岸まで陸続きになって、本当すごい。
い